紙の角と角をずらしてこのように折ります。創作折り紙はこのように角と角を合わさない折り方もあります。真ん中で一度折るともう蝶のようになりました。上の紙を斜めに上に折ります。反対側も斜め上に折れば出来上がりです。こんなに簡単でも蝶の感じがよく出ています。背中の部分を押すとこのように羽が羽ばたきます。